最後や。見とらなかった。いい子ができて、なんか自分でなって。うんだ。ジャブジャブになるよ。あ、そうですね。裏切ったらそうだ。うわ、ちょっともうあれだよ。ちゃんとしてみたらだ。絵描かない。そう。絵描くと思う。かっこいい。したくなってくるな。絵描かな私の道は。あ、もうなんか人もちゃうかもさ。あと1個ある。1個あるの？なんか地域の近くでなんかほんで、もう1個あるじゃん。地域の近くで花の曲がったカブトムシ。家で。水色。見やすいから家で。うわ、何これ？交換。うわー。また来た。泣き登りや。うわ、すごい。合ういい子かな。まだこれからだって言って。無言で激写しとるけど。激写中。あ、でかい。いや、魚。本当だ。でかいわね。カニだよ。カニっぽかったな、でもな。エコじゃん。ドラえもん。違うよ。あれね、カニだよ。まだまだ。最後終わりはね、終わりって分からなくて。名前よかったな。あれ多分ピンクだろうな。うわー。ください。うわー。紫、黄色。なんかこれ？なんかなかったな。
ごいよ。こんな今一番いいです。一番も覚える。誰かに怒ろうとしたら、そして。そろそろ。親子。じゃあ。3発作るはず。うん。最後に一番でかいの。これが映らないだわ。暗いのこれは。暗いんだよ。来るよ。来たまだ。また似合ってる。うわー、すげえ。高い。すごい、川まで。滑りたい。軽いよ。これラスだろ。鳥肌取ったり。やっちまったな。海に落ちる。川に落ちるよ。なんで？終わり。もう終わりって、途中どんだけ焦げーしょったの？